前田健作、あのキックボクサーの死を仰いで身につけた、行くか行くか行くか、バイオレットスクリュー、ナダルスインプロ、立ち上がって返した、これもタッタジュニア、ここからさあ、うわっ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 、この悔しい、聞こえるか、来い、いや、ジュリア、来い来いってやってますよ、来い、体のサイズ感としてはね、本当、おお、と見せかけてのスクールボーイスープレックス、かっこ悪い返りを出させた、骨に染み渡ったなんていうふうに喜んでいます。強いエルマンを全体的に当てていくような感じですね。
ほとんどもう呼吸できなくなるんですよね。いやもう岩谷選手はヘッドホン外しちゃってます。ずっともう、生の音が聞きたくて、生の音、このでもね、打ち合いは付き合わない方がいいですよ、はい、やっぱりダメージを重ねるのはね、はい、どうしても夏っぽいの方が上になりますからね。もう差が平行線ではなくなるんですよ ね、 そうですね。これだけ打っても多分一発に返してくるでしょう。はい、それが、そして走るとダメですよね。あ、さらにこれだ。大江さんより夏っぽい。この夏っぽいのモチベーション。おー、出てきた一発。おー、画面、画面、カメラ先割り。おー、なかなかいく。ベルト。ローリングラリアット落ちましたね。さあ上からエルボーを落としていく。試合時間5分経過、さあマウントを取りました。おー、グーパンチ。これはレフリーがチェックに入ります。止めんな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 、ジュリアが止めんなって全部もらいたいっていう。
今週ヘッドバット取りました。バックを取ってラリアットカースボールヘッドバット、バックドロップ、これは鈴立ち上がれない。形は投げ最後まで挑戦するという、まあ、強な選手の意思が込められていたんですよ、ね、なるほど。それを嘲笑うかのように、うさあそしてきますよ、木村花のゴー、このねビッグブートは